シスマーブル。かしこまりました。そこにあるバイクって写真撮ってみてください。シーズンでも天気がいいからすごいこう珍しいですよね。全然車もバイクもいなかった。先週土日すごかったですね。そうですよね。ごちそうさまでした。ありがとうございました。
いいよ。